できてないな。まだ体が迷っているんだ。震えてたんだ。コントロールしたってブレンダー。太陽も月も何も完全にこっち向いていないが、やるしかないんだ。言い聞かせるようにそうつぶやいた。今日は悪いが、ただ逃げ出すんじゃ根性ないな。展望はないが、度胸でクリアするしかないや。衝動は抑えたまんま、ターゲットとの感覚探れ。必要なもんは勝つプライドを味わうのは勝利のフィールしか、それとも敗北の不純物か。その全ては二つに一つ。ないもんはどれ。論より証拠なんだ。要は結果を出したもんが勝者だ。沈黙は金だ。口が過ぎればバレンダー。感覚を研ぎ澄まして慎重に流れを読み切れ。現状の勝利率何パーセント勝ち悪いのは現実なゲームセンス。その影帽子は悪魔か。男ならば潔く散ってあるくらいの格好で挑め。逆境のクラックヨーヘッジ奮い立たせて、斬新なファイティングスタイル。ギリギリを攻めろ。果てじゃ危ないぜ。限界超えて最高のフェアリーテイル歴史に刻め。感傷の瞬間頂上に刺す日の光を浴びる。
一つ落とされた追いかけても一つ落っこちた一つ分の日だまりに一つだけ残ってる心臓が始まった時嫌でも人は場所を取る奪われないように守り続けてる汚さずに保ってきた目でも汚れて見えた僕を疑う前に地獄に疑われてる必ず僕らは出会うだろう同じ鼓動の音を目印にしてここにいるよいつだって飛んでるからくたびれた理由が重なって揺れる時生まれた意味を知る存在が続く限り仕方ないから場所を取る一つ分の日だまりに二つはちょっと入れない照らす玉一つ落とされた落ちた時何か弾き出した奪い取った場所で光を浴びた数えた足跡など気づけば数字でしかない知らなきゃいけないことはどうやら一とゼロの間初めて僕らは出会うだろう同じ悲鳴の旗を目印にして忘れないでいつだって飛んでるから重ねた理由を二人で埋める時約束が交わされる鏡なんだ僕ら互いにそれぞれの汚れた手と手で触り合って形がわかるここにいるよ確かに触れるよ一人分の日だまりに僕らはいる忘れないでいつだって飛んでるから同じガラス玉の内側の方から操作必ず僕ら